エントリーナンバー14番、長野県アルプス煙火工業株式会社デザイン花火の部、雨上がり。止まない雨はありません。皆さんに希望の光を届けられたらと思います。打ち上げ場所、中央をご覧ください。広がる空に僕は今思い馳せ、下手のぬくもりと汚れたスニーカー、ただ雲は流れ、きらめく日、君はまた指を立て、涙さざめきと裏ぶれたことは遠い空を探した。